よよよもう満タンだなこら。うん。ちょっとあれだな、葉っぱ入れすぎちゃう。こっち側。空気が抜けないよ。うん。一度持ち上げてあげないと。うわうわ、カメラ熱い。うわ、俺も熱い。うん。はい。見てない？何それ使うの？それ後で。これ。なんかなこうか。いいね。よく燃えてるよ。うん。ここにとりあえず乗っけたい。